全体で経営者が力を発揮するためのレールを敷くヒーツ株式会社の岩井哲郎です。今回のキャッシュフロー経営実践講座は、昨日たまたまあった、事件というか事故について書きました。新宿から我が家のある調布まで、普通は15分ちょっとで着くんですけども3時間かかってしまったんですね。そのことから、学んだ教訓について書きました。詳しくはコラムをお読みください。よろしくお願いします。